今回の出張は行き先は再び山口県です。そして6泊7日の出張になります。最近出張続きで金銭的にも体重的にも非常にやばくてですね、今回は節約も兼ねて自分自身にミッションを課しました。そのミッションというのはね、6泊7日ということは現地で夜ご飯を食べる機会が6日間あります。6日間の予算が、はい、こちら6000円です。平均すると1日1000円なんですが、この6日間で6000円はどう使ってもいいことにします。ただ今回は仲良しさんがいるので、もしかしたら自分から誘うことはないんですけれども、ご飯に誘われるかもしれない。そうなった時にはこの予算はちょっと考え直さなきゃいけない時が来るかもしれませんが、一応6000円で6日間過ごしたいと思います。外食は控えようかな。そうなるとやっぱりスーパーが多くなると思うんですが、ですので自分が持っている財布とはまた別の財布にこの6000円を入れて1週間過ごしたいと思います。また夕食食べたものは動画内でもお伝えしたいと思いますので、ぜひご覧ください。
出張から帰ってまいりました。
いやしばらくね出張続きだったんですけれども、ようやくこれで落ち着きました。疲れましたけど、やっぱり仕事しているとすごく毎日が充実しているなって感じます。そして今回6日間で6000円以内の夕食に収めるというミッションを課しました。それでは残高を発表します。まずですね、はい、野口さんがお一人いらっしゃいますね。野口さん1枚と、あと小銭が、はい、出しました。100円玉が 1,2,3,4 枚と、あとは32円ですね。ということは残高が1432円です。だいぶねズルはしました。ご馳走してもらった日もありますし、あとは、クーポンを使った日もあるので、だいぶズルはしましたが、実質6000円以内で納めるというミッションはクリアということにします。ただね、これの他にもですね、夜お風呂上がりに飲むアルコールを初日の夜に買いだめして部屋でね晩酌はしていたんです。ですのでもうね、ほんと体重がやばいですね。もうなんか気にせず飲んで食べてたという感じなので、そろそろ本格的なダイエットをしなきゃなって思っています。毎回言っているかもしれませんが、出張が終わったので今度はダイエット頑張ります。今回も動画最後までご覧いただきましてありがとうございました。よければチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。